1月26日生まれのコッコちゃんの子猫です。今ママさんに甘えてたんですけども、すぐに離れましたね。もうカリカリフードを食べているので、そんなにママに甘えることもそんなにはないんですけど、というか他の兄弟でも何でもない大きな猫ちゃんたちがママのおっぱい吸いに来るんだよね。ねえ、青くんも大きいのにおっぱい吸うんだよね。ね、あったかいねみんな。ね、カーペットの上で寝るんだね。